エルウィン、頼みがある。あのモンスターを指揮して。なんだって？確かめたい。危険だぞ。頼む。わかった。血を分けし兄弟たちよ。ソニア様。ソニアだと？
敵を撃て。お前たちはローガー。ああ、間違いない。じゃあきっと。見間違えるはずがねそれでここの人たちに。俺にも詳しい。今の彼女のすまねえエルウィン。闇を照らす聖なる力よ。邪悪を払いたまえ。闘気が渦よ。